もおとびです。いつもご視聴ありがとうございます。今回ですね、初めてのプレミア動画ってことなんですけど、初めてのですねプレゼント企画もやっていこうかなと思ってます。でですね、今回アンツツ1000万点チャレンジを兼ねてのプレゼント企画なんですが、まあ、こちらにある10台のですねフラッグシップハイエンド端末の合計のアンツツ得点を当てようってことで、そのアンツツのですね点数に近い人並びにぴったり当たった人にはプレゼントをしようかなと思っています。で、何をプレゼントしようかなってことで悩んだんですけど、まだ1回目ってこともあるので、こちらですね、私の方で先日レビューしたシャーミのレッドミーノート 10T っていうのをアンツツの点数がですね近い人にプレゼントしようかなと思います。もう一つがですね、これドキドキ企画になるんですけど、この10台のアンツツの得点ぴったりあった方には、この10台の端末の中の好きな端末をもう思い切ってプレゼントしてみようかなと。プレゼント応募とか条件とかもここで喋ることが難しいので、概要欄の方に押しておきますけど、そちらの方ですね確認していただいてプレゼントの応募をしていただければなと思います。で、アンツツなんですけど、1回ですね回して、今回は2回回そうかなと思ってます。で、その2回目のアンツツの合計点を当てましょうっていうことで、1回目はまあこの状態で回すんですけど、2回目はですねこのスマホクーラーをつけてやってほしいってご要望もあったので、10台全部にスマホクーラーをつけて、スマホクーラーをついた状態でのアンツツの合計点をですね当てていただくという形になるので、1回目の得点の合計でプレゼントする人を決めるという形にしたいなと思ってます。それではですね、早速アンツツを回していきたいと思いますが、でサーモグラフィーを今赤色の点が出ると一番温度が高いところで、3ポイントはですね決めたところが表示されるという形になってます。まあ、色温度がですね黄色くなればなるほど熱いっていうところを見ていただくかと思います。それ以外ですね、 CP フロート出せるものはバッテリー温度、あと CP クロックとか GP クロックが出てるものがあるので、まあ、そういったものをですね見ながら、アンツツを動かした時にどういう風に端末が挙動を示すかっていうのを見ていきたいなってます。まあプレゼント企画と言いながらもガチの検証をいつも通りやっていきたいと思いますので、最後まで見ていただきますと幸いです。じゃあそれではやっていきましょう。まあ、端末はですね軽い順番にこういう形で並んでます。じゃあエクスペリアから順番に入れていきます。途中ですねトラブルにならないことを祈るばかりですけど、アンツツが途中で止まってしまうとやり直しになっちゃうので、音はですね、音この端末の中で一番音がいい ASUS のログホン6から出します。ちょっと CP フロートはですね なんかログホン6で出ないんですよね、なぜか。はい、とりあえず10台今スタートしたというところで、今サーモグラフィーを見るとですね、まあ、今ここのエクスペリアが一番温度が高いという形になってますね。手をかざすと違う次のところギャラクシーが高くなってますけど、なんかすごいですね、10台まとめて動いちゃうと。この画面もすごいなんか賑やかな感じですね。ちょっとバッテリー温度とかもビーボ早速見えなくなっちゃってますけど、今32度あたり、30度ですね、リアルミー30度とかやってる、一番小さく低いのかな。でレッドマジックも30度で温度が今低い状態になってます。今早速ですね、最初今エクスペリアが今一番温度が高い状態ですね、43度で。でサーモグラフィーの温度と大体この温度計で測った温度がですね同じような温度になってるんですけど、まあ、たまに温度計も使ってですね画面温度をですねざーっと見ていきたいなと思ってます。まあ、40度、アルミは34ですね、ポコは38、オッポも38ぐらいか。ログホーンは低いですね、30度ぐらい。レッドマジックはちょっと高め、35とか。ギャラクシーも40、シャーミの 12S ウルトラは38、ビーボは38、まあ、大体そんなような形になってます。まあ、サーモグラフィー見た方が早いと思うんですけど、大体色の同じような上画面がですね黄色くなってた温度が高くて、そんなに温度差が出てないですけど、まあ ASUS のログホン6はやっぱし赤っぽくて、真ん中のところもそんなに黄色くなってないんで温度低いですね。で今モトローラーがですねシャーミに続いて今度温度が高くなっていて、48度というような状態になっているという感じです。で CP グロックとかバッテリー温度とか、この CP フロートで今表示してるんですけど、
ちょっと見にくい場所に来ちゃってますが、ちょっと表示がですねうまくできてないやつもあるんですが、もうビーブとか消えちゃってるんですけど、バッテリー温度はですねそこそこ参考になるんですが、モトローラ33度で今一番低いですね。でリアルミーが今34度で2番手ぐらいでなってると。説明の方をちょっと省いちゃったんですけど、今回8プラス Gen 1と8 Gen 1の端末が混ざっていて、リアルミーとシャオミの 12S ウルトラとログオン6が8プラス Gen 1で、それ以外は8 Gen 1端末という形になっているので、アンツツの特典がですね8プラス Gen 1と8 Gen 1でだいぶ違ってくるかなと思います。だいたい過去の評価の結果では8 Gen 1機はかなり低温から始めないと100万点いかないんですけど、8プラス Gen 1は今の評価ではだいたいどんな温度領域でも105万点以上、リアルミを除いては出ているかなという感じなので、 ASUS と多分シャオミはおそらく100万点以上になるかなと思います。相変わらず今モトローラがですね温度が高い状態になっているという感じですね。この1回目のアンツツでもう1000万点超えたらすごいですけど、どんな感じなんですかね、ちょっと分かんないですね。でリアルミーの端末は、過去の評価とかコメントでいただいてて、ベンチマークブーストを結構されてるってところがあって、今あのクロック GPU クロックこれ見ても900MHz でずっと張り付いちゃってるっていうのが非常に気になるところですね。これアンツツでもベンチマークブーストこれ入っちゃってそうな感じですね。この辺の周波数が変動してくればあれなんですけど、で OPPO とか492で動いてます GPU が。でレッドマジックに285なんで、こういう 3D の全然関係ない画面でも GPU が900っていうのは明らかにこうクロック操作が入ってるって感じですね、はい、このあたりは本当端末の検証の時に実用とベンチマークで違ってくると当てにならなくなってくるのでやめてほしいなって感じですけど、で今回端末ですね本当は POCO はアコース R7 にしたかったんですけど、ちょっとアコース R7 があまりにも高すぎて引いちゃいました、残念ながら。なので今この POCO FOGT に関してはシャープアコース R7 を買うのか、たまたハーウェイの方に行くのか、ちょっと他社ですね ZTE とかっていう手もありますけど、なんか違うメーカーのフラッグシップにしたいなと思ってるんですけど、何がいいのかっていうのは悩み中というような状況になってます。次回までにはちょっとここ FOGT の代わりですね何か決めたいなと思ってます。何かこれがいいとかっていう端末があればですね教えていただけると助かります。はい、ベンチマークもだいたいもうそろそろ終わりに近づいてきたんですけど、温度としてはですねモトローラが45度で一番高いんですが、もうこの辺のベンチマークのシーンになってくると 3D が終わってるので、今度逆に温度が引いていくようなシーンになるので、各端末のですね冷却設計が良ければ温度がどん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 下がっていくフェーズに入っていくんですけど、そのあたりどうですかねっていうところなんですが、レッドマジックとログホーンが今このサーモグラフィーを見る感じでは低いですね。でそのあたりはそれ以外はですねこのリアルミーとギャラクシー、元なら高いままですけどエクスペリアって感じかな。OPPOはなんかまだまだあったかそうな感じですね。ちょっとまだ黄色いので、おそらくモトローラに次に温度が高いのかなと。40度超えてますねやはり。でバッテリー温度を今表示できているものだけで見ると、レッドマジック38でリアルミーが37だから、今のところリアルミーが一番温度が低いって感じですね。ちょっとエクスペリアとビーボとエースが見えないので、ログオン6これまでの評価結果では一番低そうな可能性は高いですけど、画面温度も今全然上がってない35度マックスなんで、ログオン6本当にすごいなって感じですね。でレートマジックはファンついてるんですけど、8 Gen 1の爆熱をファンでなんとしながら、38度を保ってるって感じですね。はい、ベンチマーク終わりました。リアルミーは一番最初の方で102万点、シャオミが108万点、レッドマジック102万点、ログオン108万点、今回 100万点後結構ですね。で、モトローラ94万点の OPPO が94万点で、 POCO FOGT も94万点、 VIVO が惜しくも99、もう少しだったんですね。で、Galaxy もっと今 Xperia がまだ終わってない状態、ちょっと待ちましょう。なんでこんなに遅いのかなって感じですけど、これトータル見るとまだちょっと計算上いくらなのかっていうのがちょっと暗算不可能なんですけど、1000万点超えてるのかな。終わった、80な感じですね。おそらくこれ1000万点届かなかったかなという感じになります。1回目のアンツツの評価結果をざっとチェックしていきますと、一番高かった性能はもうシャオミの 12S ウルトラが一番ですね、108万7700で、次がログホン
で次がレッドマジックを抑えてベンチマークブースト付きのリアルミーというもう8プラスジェン1機3台がトップ1、2、3を占めちゃったっていう結果になって、やはりちょっと8プラスジェン1強いなな感じですね。まああと8ジェン1でファン付きのやつが102万点で、あの爆熱ご利用しのビーボが99で、この1、2でオッポとポコ FOGT とモトローラーは、まあ、そこそこ頑張って94万点で、あとギャラクシー89の、まあ、再開エクスペリアという感じになります。まあ、温度上昇も見ていただけると分かるんですけど、エクスペリア 1.3、まあ、なんか変ですね。40度スタートになってますね。この辺の温度がいつもなんか表示がおかしいって、過去の評価でもあるんですけど、実際にはもっと低かったのにって感じですね。まあ、温度上昇はあれですね、 7.4、7.7、6.5、 やっぱこのすごいですね。あのログホン6は 6.5 度しか上がってない、しかも108万点というので、まあ、圧倒的にこの中ではログホン6が性能高いって感じですね。でシャオミは32度から 8.3、 もうそこそこ頑張ってる感じかなっていう。でリアルミーはちょっと厳しいですね。 7.7 度で低いんですけど、30度スタートでちょっとだけ劣ってる感じなんですね。一番温度上昇があったのが11度、42度まで上がっちゃったという感じになります。はい、1回目のアンツは以上になるんですが、2回戦ですね、ちょっと準備のためにこのスマホクーラー10個つけて、再度やってみたいと思います。次がですね本番になります。それではですね、2回戦のアンツをやっていきたいと思います。一応ですね、スマホクーラーですね、前台に装着しているような形になってます。なんかですね、ファンがもうすごい音でかなりうるさい状態なんですけど、サーバールームにいるような感じですね。なんか中はすごい音になっていて、ちょっと声が聞こえづらいかもしれないですけど、これでもやっていきたいと思いますですね。温度を見ていただけると、だいたいバッテリー温度が全部30度を下回っている状態になっているので、スタート温度としてはかなりいい感じになったかなと思っています。スマホクーラーがですね、ちょっと1000円ぐらいのやつで安いやつなので、あんまりさっき見たところ冷えてないんですね。で負荷があんまりなそう感じなんですけど、やってみるかということでいきたいと思いますですね。皆さんが教えていただいたアンツがですね、合計何点になるかってところが当たるのか当たらないのか、あとどなたがですね一番近い数値になるのかっていうのを楽しみながら見ていきたいなと思います。じゃあやっていきましょうか。はい、エクスペリアがですね、一応バッテリー温度25度スタートなんで、中では結構いい状況になっているので、83万点からリカバリしてほしいな。特にギャラクシーとエクスペリアがですね80万点なので、この2台が頑張ってくれないと全満でいかないので、ここの2台ですねと頑張っていきたいかなと思います。それぞれバッテリー温度25度スタートになっているので、いい状態かなと思います。じゃあ行きましょう。さあ行くぞ。はい、これで全台スタートという形になってます。サーモグラフィーがですね、この USB ハブが一番の電源供給してるので熱い状態になってるので、携帯温度が分かりづらくなっちゃってますね。はい、どんな感じですかね。バッテリー温度今エクスペリア30度か、モトローラ28度、リアルミー27、ポコが31で、オッポが32度ですね。レッドマジック31のギャラクシーが27の結構低い温度に今まだ保ってます。でこれがシャオミが29度、まあ、若干スマホクーラーの効果は出てるのかもしれないですね。温度領域がかなりこう端末の上側に詰まってるっていうような感じがこのサーモグラフィー上でもわかるかなと思います。このあたりもしかしたらスマホクーラーでバッテリーエリアの方が結構冷えてるのかもしれないですね。どういう風に数値に現れてくるかちょっとわかんないですけど、それにしてもファンの音がすごいうるさいですね。何言ってあんまり喋ってると聞こえないかもしれないですけど、2回目のアンツツなんで、しかもスマホクーラーがついてるから先ほどの点数よりは上がるんじゃないかなーってところで、まあこれだけやって1000万点いかなかったら結構しんどいですね。バッテリー温度を今見ると、ポと FOGT が一番高くて34度なんで、比較的今抑えられた状態で継続できているので、まあ期待できるかもしれないですね。1000万点届くのか、994万点とか、なんかそんな感じになる可能性ありますね。どうなんでしょうね。
で注目はエクスペリアが90万点台乗ってくるのかっていうところですね。今のところバッテリー温度32度、結構低いまま、ギャラクシーも31度で低いままなんで、スマホクーラーの効果は多少あるのかもしれないですね。今ちょっと電源のやつを隠すと一番温度高いのモトローラーか、温度だ45度、あんま高くなっちゃってますね。やっぱ画面外の排熱に関してあんまりスマホクーラーが有効じゃないのかな、あんま効いてないかもしれないですけど、バッテリー温度30度で結構いいままなんで、これ見るとスマホクーラーはバッテリー下部への結構冷却はいってるんだけど、上部への冷却がカメラ側にはマウント今できてないので、その辺のマウントの仕方がちょっとまずかったかもしれないですね。まあこれでいくしかないですけど、これにしてもファンの音がうるさいな。フットマジックは35度か、温度がこのとこ一番高いことはないのか。あ、ここオッポが36度で2番手がレッドマジックと、他30度、あ、ちょっとエクスペリアも上がってきちゃいますが33度、これから、まあ、このシーンから多分温度が下がっていくと思うんで、そうすると今回36度ぐらいがバッテリー温度マックスって感じなのかな。値としてはもしかしたら結構いくかもしれないですね。果たして合計値当てられる視聴者様がいるのかどうかっていうのが私にとっては一番気になるところですけど、だいたい画面温度34とかですね、かなり低い温度になってるかなと思います。今サーモグラフを見ると、あ、リアルミーはまあまあ低い感じですかね。あとまあやっぱしログホン6もかなり、ログホンじゃない ROG でしたね、 ROG フォンもかなり低い感じかなと思います。シャオミの 12S ウルトラってこの辺があったかいのはちょっと不思議ですよね。90、もう少しで終わりますね。知ってほしいですけど、あ、なんかビーボがやっぱ爆熱でなんかすっごいあったかい状態になってます。多分これビーボは本当最高値やな、シャオミなのかな、分かりづらいですね。相変わらずモトローラなのかここなのか微妙な辺が結構同じ温度になってますね。黄色を見るとそろそろ終わりそうな感じですね。あ、1番手シャオミ 12S、 あ、110万点近いですね。相変わらずビーボが100万点いかなかった、ちょっと厳しいな。あ、なんか前回よりなんか値が悪くなっているところもあるですね。ログオン108万点、レッドマジック103万点、あー、なんかリアルミー89でいきなり値が落ちてる、なんでだろう。で、残念ながら1000万点いかなかったパターンですね。前より値が悪くなった。スタート温度はみんな26度か27度で、28度34、これいつもエクスペリアなどの状態なんですけど、これ一体いくらなのかな、とまあ後で計算したいと思いますけど、パッと見明らかに1000万点いってないので、残念ながら1000万点いかなかったということで、なぜか1回目よりも低い値になってます。上昇がですね、こんななんかよくわからない、スウェーデンなんか 0.4 度しか上がってないのに、あ、93万点今回かなりいってますね。あー、惜しいのか、これ11、あ、プラスなのが11、20か、11、20、6、14、4、あ、やっぱり無理だな、惜しいな。こんな時にかけてリアルミーが89万点というわけのわからん値を、それが104とか105いけたら1000万点いけた感じですけど、これいってないですね。ということで合計値ちょっと計算して出しますが、でながら1000万点いかなかったということで、合計値にですね、かかった方、下の方でですね、 DM の方でちょっと連絡させていただきたいなと思っています。合計値ぴったりの人ですね、関してはこの端末が欲しいっていうのを連絡情報交換させていただければと思ってますが、ちょっと今動画撮ってる段階ではいるのかいらないか分かんないので、の値ですね、ここら辺に表示しておきますので、じゃあ値の方が場合は連絡させていただきたいと思います。今回ショーとしては2回回したんですけど、2回目はですねちょっとこうお遊びでスマホクーラー10台繋いだんですけど、残念ながら1000万点がなかったってことで、なぜか分かんないですが、またですねチャレンジをしてみたいと思います。はい、今回プレミア動画初っていうことなんですけど、最後までですね見ていただいた方本当にありがとうございます。私としてはですね、そのうちライブ配信とかもしてみたいんですけど、まだまだやり方とか分かんないので、少しずつなことしながら、皆様とですね、技術的な話大好きなんで、その辺コミュニケーションいっぱい取らさせていただきながら、ネルの方をですね、引き続き
シャープしていきたいなと思ってますので、続きですね、よろしくお願いいたします。ではまた。